デロリアン昭和56年式 2850cc 1985年映画バックトゥーザフューチャーで開発の地に開放された車、また今年公開されたレディープレイヤー1にも登場いたしました。マニアの間では大きな話題となりました。デザインはイタリアの記載G&Aldoによるもので、とても手の込んだ作りとなっております。ありがとうございます。続きましてもデロリアン昭和56年式 2850cc 大好物の高級車ブランドです。古くから先進技術をエクスプに取り入れたため、高く評価を受けています。この車はフルサイズスーツの FWD 縦置きエンジン最終形です。ステンレスが特徴となっております。ご紹介いたします。大変懐かしい車でございます。大人気の車ダットサンテラレディ SP8311 昭和42年式 1600cc 高級型輸入車です。アメリカの安全基準に準拠したモデルです。ここ1年は故障もなく電気配慮しております。ありがとうございます。続きましてもおなじみの日産セドニック昭和58年式 3000cc 純正車では珍しいダークブラックで、さらに希少性が高い 3000cc 電気コラムシフトとなっております。
を取ることができました。
最後のお店がこの前を駐車場作りました。テーブルはこれにて終了ですが、地下駐車場にはパレードに参加できなかった車がたくさん出入りしてございますので、どうぞ皆様のお手で触って、お確かめをいたしたございます。本日のパレードのためにご尽力ご協力いただきました皆様に、皆さんに心から熱く感謝御礼を申し上げます。このパレードを告知させていただきます。ただいま吉岡会長が運転しておかた付けが始まりました。ご清聴ありがとうございました。進行係は東が務めさせていただきました。ありがとうございます。